どうも皆さんこんにちは、タルマ工場のアンドレです。今回はこちらのゲームで遊んでいきたいと思います。刺激回避パート2ですね。でパート2最初こちら刺激ラン遊んでいきましょう。うわどんな感じだ刺激ランって。あバナナが来てるぞ。あーあったあった、なるほどね、こいつは避けてきた。任せろ任せろ。そあやばい、刺激の塊みたいなやつ言うんだけど、あ待ってちょっと危ない、ちょっと当たってみたいな。女の子に当たりに行こう。フィジカル勝負オッケーオッケー、フィジカル勝負フィジカル勝負。ああどうだ、あ単純、あ待ってこれ本集めるんだ、なんか0冊って書いてありますよね。なるほどね、オッケー、じゃあ本集めに集中しましょう。多分このあの刺激の本を当たるこいつめっちゃスケベこんな顔してめっちゃ、あ動かない、ごめんなさい、こいつこんな顔して、今だって何冊持ってんの、もうだって4冊集めてるからね、チーターですチーターしかも道端にこんな落ちてないだろこの本オッケーいいよ、今のところ逃さずに落ちてんじゃない。さあ終わった、9冊集めてゴールめっちゃあっすお来ました、僕の心は晴れさだって、かっこよ、あって久々に心の声あるな。いやでもとりあえずスタートしてみよう。おい気づきました、雨で困ってる女の子がいると、でもどうしよう、声かけようかな、いやでも無理だった、とそのまま行ってしまった、あー後悔してる、どうして僕はある時みたいなね。なるほど任せろ少年、俺がお前を晴れさせてやるぜ、まあ、何かね、はいオッケーオッケー、ここでこっちの女の子に渡そう、で女の子が分かった、これでスタートをします。そうすると男の子が、あー俺傘を奪われたんだこのカツアゲ実況者にみたいな、そして女の子が傘を持ってることに気づく、そしてあなた一緒に入るみたいな行きました、おいそこは勇気を出せ、そうだ行け、行ったか、はいいいね、この自分は肩を濡れても女の子を守る感じ、いやいいね、お前かっこいいよ今、最高にかっこいい、えめっちゃダッシュだめっちゃダッシュだ、あ晴れた、心も天気も晴れたってか、かっこいいぜお前、来ました熱中症だって、うわこれよくあるやつ倒れた早い、あなんだなんか、なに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 、なんか助けてあげて、あそう女の子行こう、えお茶、あありがとうみたいなえこれ、あそういうことか、いや大丈夫今命の危機死んだじゃあ妥協して男の水しかない、くそ女の子の耳、お茶が良かったのに、その水頼む男の子助けてやってくれ、ありがとう、お前は殺す気か、え待ってこれどうしよう、どうしたらいいんだろう、現状把握、一緒に水分補給でね、なんかあるはずだ、あバカお前は人を殺すんだって、ダメダメダメなんかないか、あほらどいてどいてどいて、あったあったあった、これだこれだこれだ、で行こう行こう行こう、オッケーお前このお茶、あないやばい時間がない、あと多分10秒ぐらいしか持たない、どうするどうする、なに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 、ええええうこ来たプロテインシェイカーだおいここの生徒は人を殺す気しかないんだけど、いや分かった分かった分かったよ分かったよ、まず水筒を取ります、であげます、しかし水筒にはない、だからここで女の子にお茶を入れてもらうんだ、入った入った入った、行こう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 、でもお茶って熱中症に効くの、治ったかっこいい、よしじゃあ本日ラストステージ10、刺激的なプールだって、何いやもう男子更衣室でしょ、とりあえずはいはいはい落ち着いてね、冷静に、なんだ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 、いや進もう進もう、こんなんで一時止まったり明日の勝負になっちゃった、しまった、俺は視聴者さんの気持ちを考えてなかったですよね、見たいよねみんな女子更衣室に入る彼の姿を、お前はあのテレレボンを9冊え OKOKOK、 とりあえず寒いから待とう、なんだこれ待ってなんか変えるんだけど、なんだこれ、あこいつじゃない、こいつをなんか来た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 、これで多分あったかくなった、はいもう温泉と変わらないと、はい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 、しかし刺激はこんなもんじゃない、ここからが本番ですよ、さあキラキラ輝く女の子たち、まずいこれは非常に、え早くない
あ、みんな見て、この段階でなんかゲットできる。あ、わかった、じゃあこうすれば入れるんだ。皆さんお待たせしました、ついに見せれます、女子更衣室の中をね。さあ行け。あ、みんな見て、カエルが出てきたことによって女の子がいなくなったわ。あ、やべ、こっちに来た、ダメだ、あ、意味なかった。あ、なんか帽子手に入れたぞ。この水泳棒をうまく使うのかな。あ、あ、カエルが、え、なになになに。あ、カエルが外に出たぞ。あ、これであれか、あの水着が隠れたってことなのかな。で、これでいけるか、もしかして。行ってみましょう。これでお湯に変えて進むと。しかしでも帽子がないから先生に怒られるとかそういうのはないから。ないか、先生いないもん、だって女子2名しかない。ほら見て、あのキラキラオーラがない。これなら、はいはいはい、大丈夫ですよと。オッケー。じゃあ今日はこれで終わりたいと思います。バイバーイ。